協商ミーツ 4x4 のシリーズの、新製品のご紹介です。こちらは大人気のジープの 4x4 にオプションのこのキャタピラをつけてあります。こちらの方はこのまま付属になりますので、この状態で遊ぶことができます。こちらとセット内容はこちらとこちらの送信機ですね。これはおなじみのミーツの送信機になります。 2.4 でここの送信機の単4電池4本とこちらの本体の走行用の単4電池4本は別売りになります。セットは内容はこちらの他にこちらとこちらになります。これは何のパーツかって言いますとこちらのキャタピラの、通常のタイプでこれでもかなりの走破性はあるんですけれどもさらに追加して、ハイグリップにさらにすることもできます。こちらはお客様が路面に合わせて、装着するようになります。あと本体がミーツの 4x4 のジープなもんですからこちらのキャタピラから、通常のグリップのこちらのタイヤも、同梱されてますのでこちらのタイプに戻すこともできます。こちらは協商のミニッツの 4x4 とキャタピラの作ってます、M&J 商会のコラボ商品になります。もともとボディの、形状とプラスチックボディでスケール感があって特にこのジープは人気が一番ありますので、そのまま飾ってもよし、卓上の上で凸凹を作って走破性とかも、通常のタイヤとは違って、走破性がずば抜けて、優れてます。なかなかこれを別のオプションで、装着するのはかなり面倒くさいもんですから最初からついてるというのはとてもありがたい装備ですね。それで通常のミーツの 4x4 のオプションパーツスペアパーツとかも使えるようになってますので、雪の上とかではなくてもオフロード、あと、走破性がベルト系は優れてますので、いろんなシチュエーションでも楽しめることができます。ボディはすごくきれいにできてますのでこのようになってますね。とても魅力的な1台です。